おー、チビヨッシー追加してる。どうも、ハニチマンは高丸かまるです。さあ、ペーパーバギー RPG 続きやっていきましょう。前回は、一部リーグに上がるための、鋼鉄ウォーリアーズの試合に負けてしまって、で、試合から帰ってきたら、不思議な卵からチビヨッシーが生まれたんだよね。青色のチビヨッシー。で、こいつに小高丸って名前つけたんだよな。で、この生まれたばかりのね、小高丸の飲み込みのおかげで、鋼鉄ウォーリアーズを倒すことができて、一部リーグに上がることができたんだよな。それで、なんかね、かメールが来たんだよな、メール。メール受信機、これか。で、タイトルなし、名前なしって書いてあるんだけど、スターストーンに近づきたければ今後私の指示に従うのが X よりっていうのは来たんだよね。何やら怪しい方向に進んでるわけなんだけども。BGM もなんかちょっと不穏な感じだな。まあ、とりあえずチャンピオンを目指さなきゃいけないから、で、ここが一部リーグの控室なんだけど、どうも、二部リーグから上がりました、グレートゴンザレスです。あんたなかなか強いな。だからもっとパワーアップしないと上へ行けないかもしれないな。結構厳しいこと言うな。あんた生意気にハンマー持って出すか。ハンマー使いお手だけで言い出すよ。ハンマーブローするのか。で、こいつはアイラはいつかチャンピオンになるでしょ。さあ、あの伝説のチャンピオン、プリンスマッシュのような。プリンスマッシュって結構あちこちで言われてるけど、そんなすごいファイターだったのかな。で、あんたは？ただ目の前にいる敵を己の力で倒すだけだ。確かに前回この小高丸が言った通りにさ、あんま歓迎されてないっぽいんだよな。一応聞いてみるか。あんたは？裏の子のリバースよ。なかなか気さくな選手みたいね。そう、なんか、ようこそなんて言ってくれなかったけど。でも、裏の子っていうぐらいだから、何か裏があるのかも。なんで考えすぎね、きっと。まあ、疑うことは大事だからな。で、こいつは？ハンマーブラスの MC よ。一部リーグの中で最も強い選手の人にね。MC、裏回しとかできるのかな？マリオと同じくハンマーの使い手よ。ハンマーにかけてはかなりのプライドを持ってるみたい。で、こいつは赤トゲメットのタンタンよ。同じ一部リーグの選手だから試合することもあるわよ。硬い甲羅とそこに生えているトゲが自慢みたいね。なんかメット系ってこの作品だと可愛いんだけどさ、本家の方だとさ、なんか暗闇になんか赤い目で怖いんだよな。このトゲノコエースっていうんだけど、このトゲノコエースの目みたいにさ、トゲノコエースのジョーよ。強そうな雰囲気が漂っているわ。かなりできる選手みたいだから、試合するときのために戦略を考えてるのが良さそうよ。なるほどね。よし、じゃあ試合するか。一部リーグに上がって初めての試合。やあ、ゴンザイス君、シャン登録だね。ユーの次の相手はランキング9位のザ・トゲトゲンと戦ってもらおう。あとバートについたが、 FP を使わないように。 FP？メイはシンプルな技でユーの力を測りたいのよ。わかるかね。頑張ってバートをしてくれたまえ。マジか、 FP 使わないってなかなか厳しいんじゃないか。しかもトゲ、ノックしろっつってんだろ。ゴンザレス選手、試合の時間についてきなさい。わかっとらったく。後ろで手結べないくせに何を偉そうに。さて、いきなりタンタンとの試合か。さあ、今度バトルは地獄から来た処刑人グラッゴンザレスとトゲを持った悪魔たちザ・トゲトゲとバトルだ。さあマリオ、さっそくやっつけちゃうよ。いきましょう、ゴンザレス。かわいい。レッツファロー。さあ、ここなしか一部リーグに上がって観客も増えた気がする。 FP を使うのだもんな。じゃあ一応物知りやっとくか。赤トゲメット。
赤トゲメットよ。防御自慢の亀一族ね。サル HP は5で、攻撃力は3、防御力は4よ。硬いわ。防御力が高い上に火や爆発の攻撃が効かないわ。何度かひっくり返せれば防御力が0になるから攻撃しやすくなるんだけど、あのトゲが厄介ね。ひっくり返す方法ないかしら。 FP 使うのだからな、が貫きも使えないもんな。アイテムも一応ぐるぐる目回し、何が起こるかな、何が起こるかな、使おうと言ってけど全然使わねえな。チャンピオン戦で使うか、ゴールドホークに。ぐるぐる目回しってどうなんだろう。まあ、使ったところでなんだよな。スペシャル技一気に使うか。でっかくドッカン。これだったら防御力無視できるから。はい。はい。はい。ほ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 い。はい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 、よし。やっぱでっかくどっかやりやすくなってるよなっていうのを毎回言ってる気がする。オッケー、結構おいしい。8か、いきなり。ただいきなりスターパワー使っちゃったな。アクロバトル貯めないと。ウェラーグレートゴザライズ、ざっとこんなもんや。よし、ファイトマネー15コインです。不穏な BGM は変わんねえな。9位に上がったぞ。条件をクリアしたのでランク上がりました。私はここで失礼します。ではごきげんよう。さあ、特に何か起こるわけでもないか。さあタンタン、アイラにはトゲと硬い甲があるんでしゅ。これが強さの秘密でしゅ。秘密を言っちゃってんなお前。さあ試合するぞ。さあ次の相手は、いやあゴーザイスクシャン登録だね。よーの次の相手はランキング8位のポーキングストーズと戦ってもらおう。あとバトルについてが必ず5回以上はダメージを受けるように。一方的に勝ってしまってもつまらんからね。頑張ってバトルをしてくれたまえ。ちょっと待って、FP 使うなってのはなくなったから、なんかつけとく。ポーキングストーンズっつってるからな。貫きガツンは必要か。ピンチで頑張る連続ジャンプ。なんかあんまりいい記憶ないんだよな。ストーンっつってるから結構硬そうなんだよね。じゃ連続ジャンプここで外すか。で、硬いんだ、貫きの他にも、あれか。地震アタックも結構良さそうな感じがするんだよな。で、ガツン殴りも一応、もう一個つけとく。これでいくか。確かあいついたと思うんだよな。さあ、行くぞ。後ろで手結べないんだな、あいつはな。あー出た、やっぱこいつだ。さあこのバトルは自分から来た処刑人グラッドゴザイスと残酷な全身強化ポーキングストーンズのバトルだ。さあマリオ、さっさとやっつけちゃうよ。へへへ、ギタギタにしてやるからな。ラッドファドー、出たトゲダルマ。ステージ1に出た敵だな。5回以上ダメージを受けろ。ちなみにこれって頭突きやった時のもうダメージを受けろって入るのかな。トゲダルマな、トゲがあるから踏めないし、かといってハンマーで攻撃しようとするとね、横のトゲが伸びてダメージ食らうんだよな。一応これやっとくか。まあこれでダメージ食らっちゃうわな。じゃあこっちも一応で貫きやろうと思ってもこうなるんだよね。はい、スーパーガード、あーダメ、受けなきゃダメだ。まあ攻撃1だからな。とりあえずアピールはしとくか。ス
スターパワーあげよう。あら、かわいいクリスティーヌ。じゃあ、こっちも、スターパワー食べるためにアピール。どうも、グレートゴンザレスです。1で、2で、3、4、5。あ、やっぱ攻撃しようとしたときのダメージもな、効くんだな。よし。じゃあ、これで条件も満たしたということで、自信アタックで倒しちゃおう。2、3、ほい！攻撃力1っていうのが救いだったね。それでもまだ1体で3つもスターポイントもらえるんだな。ウェラーグラッドゴザレス。大したことないわね。まあ一応ステージ1の敵だからな。ステージ1の敵でまだスターポイント3つもらえるってなかなかだな。さあ、こっちも16コインもらって、いいね。コインも稼げるし、ランクも上がる。8位か。あ。マリオ、またメールが来てるみたいよ。今度は何かしら。さあ、なんだ。ん？闘技場の近くにあるドリンクバーに行け。X より。また X ってやつからよ。闘技場の近くにあるドリンクバーに行けって。それにしても X って一体誰なのかしら。さあ、まあ一応ドリンクバー行くか。お。いいね。俺のポスターが飾られてんじゃん。どうも、グレートゴンザレスです。待ってくれ、待ってくれ。あんたはゴンザレスさんだろ。一枚取らせてくれよ。あんたの方は？グレートゴザレス選手、今の心境を自分が豚にされた時に例えるとどんな感じか聞かせてください。何その状況。豚になるなんてそんなこと起こりもしないんだよ。よし、じゃあドリンクバー行くか。さあ来ましたよ。やあ、調子はどうだい。プリンスマッシュのようなクリーンなファイトを期待してるよ。プリンスマッシュってそんなすごい選手だったのかよ。俺も今日はゴールドホークに限り勝負するぜ。プリンスマッシュでもない限りゴールドホークが負けるなんてありえないぜ。どうも。おお、ゴザン選手、お待ちしておりましたよ。すげえ喜んでんじゃん。実は少し前のことなんですが、店の前に一通の手紙とあるものが置かれていたんです。手紙にはゴンザレス選手から来たら渡してほしいと書かれていました。それがこれなんです。ここでスーパーハンマーをゲット。やあ、キノピコ。こんにちは、キノピコです。また会えて嬉しいな。スーパーハンマーゲットおめでとう。新しいハンマーのテクニックが使えるようになったよ。それで早速練習しましょう。ちょっとだけ難しいけど頑張って覚えてね。 B を押したまま L スティックをぐるぐる回すと体がクイッとねじれちゃいます。そこで B を離すと回転ハンマーができるの。たくさん回してから B を離すのがポイントよ。頑張って。ほう、いいね。大成功。とっても上手だったよ。これで操作はバッチリかな。バッチリです。ありがとうございます。はい、これで回転ハンマーをバッチリマスターしたね。ちなみに前作マリオストーリーでもね、回転ハンマーっていうバッジがあったんだよね。こういう風にアクションになってから回転ハンマーのバッジはなくなってしまったんだよな。うお、でかい。回転ハンマー使うとこんな大きなブロックでも壊せちゃいます。これあったよね、途中にね。そうそう、回転ハンマーはバトルでも使えるわ。ハンマーの攻撃力もアップしたよ。それじゃあまた会いましょう。ウォーキング頑張ってね。ありがとう。キノピカはどうやってここまで来たんだ。私が見たところ、このハンマーはハンマラス2004というニューモデルですね。なんかどこぞの魔法学校の宝器を彷彿させんな。それにしても見事なハンマーです。特にグリップ部分のこだわりはクラフトマンシップを感じますよ。あんた生粋のハンマーマニアか。使い手を選ぶハンマーだと言われています。きっとあなたの大ファンからのプレゼントなのでしょうね。しかしなぜこの店に預けたんでしょう。ゴザレス選手のファンなら直接手渡せばいいのに。テレ屋さんなんだよ。あ、マ
よ、またメールよ。はいはい。控室にある閉ざされた壁を壊せ、X より。なんかタイミングいいんだよな。控室にある閉ざされた壁を壊せ、そこに何があるのかしら。さあ、ちょっと閉ざされた壁を壊せだって、どこにあるんだろうな。控室にある閉ざされた壁、一応今一部リーグだからここなんだけど、閉ざされた壁がないんだよね。トイレがある。入ってます。誰が。お、デカデカドリンクじゃん。よーし、他にも何かねえかな。おー、氷の息吹、よっしゃ、ガンガンに使ったからな、ありがたいぞ。さーて、他にはないか。ちなみにこの状態って試合できんの。あ、できるんだ。ん、ゴンザレス選手の試合は現在登録が禁止されています。なんで。これって一体どういうことかしら。そしてこれも X の射程なの。ちょっと待って、あんたの強さを見ていると俺は自信をなくしてしまいそうだよ。そんなことないぜ、まだお前と戦ってないんだからな。俺のおじいちゃんは立派なハンマー職人だったんですよ。死んだおじいちゃんのためにも俺はこのハンマーで世界チャンピオンにならなきゃいけないのです。これだけアイラの武器、時のない鬼なんて飛べないパタパタと一緒でしゅ。違うよ、ただのメットだよ。飛べないパタパタはただのノコノコだ。戦いの前には常にコンディションを整えておくのだ。勝負にはいつ何が起こってもおかしくない、そういうものだ。飛ばされた壁って何のことかしら。そういえばどっかの控室の隅に黄色くて大きなものがあったような。確かにあったね。でもあそこは2部リーグだったんだけど、もう1部リーグになってるからな俺な。2部リーグ、これ、おお、プロッツよ。まだ七不思議探してんのか。ようこそ、調子はどうだ。闘技の七不思議の話を聞きたいか。一応もう全部聞いたから大丈夫かな。ちょっと待ってよ、なんかあったよな。閉ざされた壁だっけ。これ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 。二部リーグの控室には穴を塞がれた壁があるんだ。その穴の向こうには死んでいった選手たちの泣き殻があるという噂だぜ。やっぱ二部リーグのとだよな。いやー、選手たちの泣き殻があるっていう、怖えよな。生やしてくれんのかな。ゴンザレス選手だな。先ほどお前が二部リーグに落ちたという知らせを受けた。いや、落ちてないっすけど。さあ入るがよい。二部リーグに落ちた、そのはずないんだけど。そうだよな。お邪魔しまーす。おお、いる、コーデツウォーリアーズ。あ、聞くようになってる。よう、久しぶりガンガン。ふん、俺たちをもらいに来たのか。いや、ちょっと野暮用でさ、オクトール。ん、どうしたボム、忘れ物をしたボムか。ポグ君、ゴザス先輩、二部リーグに戻ってきたんすか。で、あんたらは。うん、ゴザレス、何をしに来た。いや、あんたじゃない、弟の方。弟。上下なんとか受けてたぜ、ね。おお、望むところだ、バカだね。で、ここだね。チラッと映ってたね、今まで。ここを回転ハンマーで壊すと。みんながびくともしない。さーってと、あ、なんかあるな。選手たちの泣き殻何にもないけどもな。じゃあ、あそこ登るには、小高丸にして、こう登っていくんだよな。小高丸、よしよし。ほい。落ちる。落ちた。いやー、やっぱちょっと感性やな。これも落ちる。あー、ちょっと待って、難しい。なんか、リメイクになってから、踏ん張りジャンプが。こう。よし。さあ、怪しい書類をゲット。なんだかとても大事そうなことがたくさん書かれている紙と。
ん？ゴンザレス、これってスターストーンを調べたレポートだぜ。マジで？だからスターストーンについて科学的に調査したんだな。写真までついてるよ。チャンピオンベルトのスターストーン偽物だったけど、やっぱり本物もここにあるんだな。らしいな。一体だよこんなもの。怪しい匂いがプンプンするぜ。おならしたか？何なんだろう。ん？あなたたち、そこで何をしてるんです？ここは2部リーグの控室です。1部リーグの選手が出入りすることは禁止されています。いや、なんか2部リーグに落ちたって言われたんだよね。その上壁を壊してしまうなんて一体どういうつもりですか？え、何？お仕置き？お仕置きされんの？これらは私が没収します。ああ、書類が。なんだあいつ。なんだあいつ。せっかく使うのスターストーンの情報だといや。でもやっぱりスターストーンは東京どっかにありそうだな。らしいな。まあとりあえず、やっぱり2部リーグに落ちたっていうのはね、誤報だったらしいんだよね。ここは2部リーグの選手の控室だ。自分の控室には入ったんだな。お前が落ちたっつったんだろ。くっ。まあ気を取り直して試合しよっか。試合もうこれでできるようになるでしょう。さて、やあゴーザイス君、シャットオフだね。ヨーの次の相手はランキング7位のザ・ウラウラと戦ってもらおう。あとバードについてが絶対観客に3回以上アピールするように。何度も言うようだが、もっと観客を盛り上げなくては。観客もエキサイトしたんだからね。頑張ってバードを押してくれたまえ。ザ・トゲトゲンとちょっと名前かぶってんだよな。ザ・ウラウラってことはこいつか。ゴーザン選手、試合の時間です。ついてください。ちょっと待って。リバースだっけ。リバースだな。リバース、MC タンタン、ジョーだっけ。よーし、いいね。覚えるの早いな。ちなみに今、ああちょっと危ないな。じゃあちょっとベッドに休みますか。さてと、その前にちょっとバッチ整理しとかないとな。今つけてるのは地震アタック、ナイスでボギー、ガツン殴り、3の件ガツン殴り。もうガツン殴り1個いらないかな。ジャンプもちょっともっと来たいよな。じゃあ連続ジャンプをこの辺りでつけといてと。よし、じゃあ行こう。さあ後ろで手結べないやつ。さあ来たねー、リバースの戦い。さあ今度バトルは自分から来た処刑人グライトコンテストとブライクで超えた潜水艦ザ・ウラウラとのバトルだ。さあマリオ、さっさとやっつけちゃうよ。ゴンザレス、遠慮なくやらせてもらうぜ。レッツファロー。さてと、コーラーズのこの子、マイケルたちとはちょっと違う。なんか持ってる、なんか持ってる。やだな、どうしよっかな。先にあいつ倒しちゃうか。まあまず、あいつだな。裏パタ。さあ裏のこの子ではなくて、裏のこのパタパタバーティーのか。裏パタか。裏パタよ、羽の生えた裏の子ね。サレンチピア8で攻撃力は3、防御力は1よ。羽を取ったらただの裏の子ね。ノコノコやパタパタと違ってひっくり返ると攻撃力がアップしてしまうわよ。でもマリオと仲間をいっぺんに攻撃できる技だなんて、そんなのありって感じよね。まあこっちもスペシャル技とかあるし。ひっくり返してたら一気に倒しても良さそうよ。いやー、アピールもしなきゃいけないんだよな。まあとりあえずちょっと裏パタなんとかしちゃおっかな。クルリンでいける？いや無理でしょ。連続でもちょっと怪しいけどな。はいはいはい、4、5、6、7、あ
1個残った。空中でひっくり返ったぞ、スーパーガード。うわ来るぞ、うわー、うわいった。6、はい、6は痛いって。いやちょっと物知りアートだ。まずこのひっくり返ってるやつを倒してと。よしで、アピールするか。どうもグレートゴンザレスです、疲れてます。はいはい。でクリスチーヌで物知り裏の子、まあ、とりあえず物知り終わったらちょっと交代しよう。裏の子よ、なかなか中みたいね。最大 HP は8で攻撃力は3、暴力は1。のこのこと大きく違うところはひっくり返しても構いなしで攻撃してくるところ。ていうかひっくり返ると攻撃力がアップした上強烈な技を仕掛けてくるわ。裏の子っていうだけのことあるみたいね。できれば一気に倒したいわ。あーなんか投げてこようとしてる。アピールもしなきゃいけないからな。どうもどうもどうも。さあ来るか。はい、よし、もう一丁。はい、いいね。とりあえず作戦小高丸に代わって飲み込みやるか。ヒップドロップで確かひっくり返しちゃうと思うから。よしよし、いい感じで最後にアピール。ふう、さあいけるか。はい、あはい、よし。じゃあ小高丸ヒップドロップ頼む。よっしゃー、リバース相手にヒップドロップ。2、3、4、よし、連続攻撃は売りだからな。さあ次はこっち。はい、よーし、ピンチで頑張りつけてるから攻撃が上がってる。12、いいね、おいしいぞこれは。ウェラーグラッドガブライズ。ざまみろってんだゴンザレス。なんだ、うわてめえらか。あおっと、ここでウォーリアーが突然現れたぞ。この前よく見合ってくれたな、たっぷりとお返しさせてもらうぜ。今のお前はヘロヘロだろうかやな、覚悟しやがれ。クソ乱入しやがって、どっちもちょっとやばいんだよな。まあとりあえずちょっと穴か、まあ、ちょっと小高まで頼む。あいやし、飲み込み。はい、よし。いや耐えきれるかな。一応ちょっとこっち防御しとく。おここのまじないはありがたいぞ。あとこれマリオだけなんだよな、くっそ仲間にはなんないんだもんな。はい、小高丸危険、小高丸が危険。頑張れ、飲み込み。はい、よし、よくやった小高丸。あっぶねえ、 HP 低いからな小高丸は。やっぱり負けた。さすがゴーゴレス、当然乱入してきたコーテスウォリアーズも軽く乗してしまった。まあやってくれたのは小高丸なんだけどな。強い、強すぎるぞ。今度もグラッドゴーゼスの風から目が離せないぞ。それでは皆さんごきげんよう。毎回マリオのことしか言わねえなガンスさん。仲間あってのゴンザレスなんだから。17コインありがとう。乱入ってありなんか、あれ実際。さあ早くベッドに寝たい。
だね。ああ、メール来た。ゴーザンさん、またメールだぞ。今度なんだ。何？これ以上余計なことをすればお前の命はないと思え。脅迫メールなんだけど。ちょっと やめて。これ裁判に持ってっていいのかな、これ。おい、脅迫メールだぜ。 X ってやつからのメールとは違うみたいだな。一体誰がこんなメール送ってくんだ。もう俺たち疲れてんだから寝るぞ。もうこれから寝るっつうのにさ、精神をさ蝕むことしないでくれよ。もうふざけんなよ、脅迫してきたやつよ。はあ、すっきり、よく寝た。さあバトルするぞ。さあ今度は誰とだ。いやあ、ゴーザイス君、シャルトークだね。よう、次の相手はランキング6位のチョロボンスへと戦ってもらおう。あとバトルについてだが、ゴーザレス君は絶対相手にダメージを与えないように。ヨーの仲間はなかなか観客に人気あるからね。稼げさせてくれたまえ。頑張ってバトルをしてくれたまえ。オッケー、わかった。じゃあ仲間に任せるとして、バッチちょっと考えとくか。防御は必要か。殴り、ジャンプ、貫きいらないな。頑張るもいらないよな。で、ナイスで防御 P。 ハッピーハート P。 ピンチで守る P。 一応ピンチラッキーつけとくか。周りは攻撃できないからな。よし、じゃあ行くぞ。チョロボンか、なんか久しぶりな感じがするな。さあ今度バトルは地獄から来た処刑人グラッグ・ゴザイさん、そこらしのバーキョーバーチョロボン・スウェイトのバトルは行くぜ。覚悟できてんだろうな。ミャンミャン、吸い尽くしてやるみゃーん。レッツファロー。さてと、マリは攻撃できないぞ。ゴンザレスは絶対に相手にダメージ与えるな。じゃあとりあえず防御だな。で、まずは戦闘のチョロボンを倒しちゃおう。1、2、3、4。防御ないんだったらね、結構チビヨッシーは強いからな。ん？うわ、増やしたよ。はい。ああそうだ、こいつ FP 増やすんだっけ。どうしよう。ちょっと待って、とりあえず作戦でクリスチーネで物知りしないといけないから、まあひたすらマリオは防御だな。で、物知りグリーンチョロボン、ほい。グリーンチョロボンよ、見ても分かると思うけど緑色のチョロボンね。緑のチョロ、あ、3 HP はこれ、攻撃力は3、防御力は0よ。普通のチョロボンと同じで、私たちの HP を吸い取ったら自分の HP を回復するんだよ。あの感触結構気持ち悪いのよね。それとも同じで癖になるのかしら。チョロボンと違うのは時々分裂して仲間を増やすってこと。なるべくささっとやっつけちゃいましょう。よし。また増やすの？何その攻撃。はい、まあハッピーハートピーつけててよかったな。じゃあとりあえずマリオンは防御、ひたすら防御だな。でピンク色のチョロボンもやらなきゃいけないんだな。フラワーチョロボン、物知りお願いします。はい。
フラワーチョロボンよ。結構綺麗な色したチョロボンね。サレンスピア6で攻撃力は3、防御力は0よ。こいつは私たちの FP を吸い取る攻撃をしてくるわ。 FP が少ないときは注意よ。そして自分の FP を貯めた後は魔法攻撃をしてくるの。その前に倒しちゃいましょう。遅いよ、あれ魔法攻撃だったのか。あ、そうか、フラワーポイントを吸い取るからフラワーチョロボンっていうのね。今気がついたわ。てへ、逆になんだと思ったんだ、フラワーチョロボンの。もういいって、どんだけ増やすんだよこいつ。はい、あ、全然遅い。やべやべ、死ぬ死ぬ死ぬ。はい、まあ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 、うん、フラワーポイントだったらまだあるし。はい、2だってよ。いやこれさ、条件がさ5体内に倒すだったらもう無理だった気がすんな。どうしよっかな。まあとりあえずアイテム使う。いやー、うわー、でも結構持ってるからな。使っちゃおうか。ホットドッグ食べよう。コインモドール使うべきだったな。くそ。じゃあクリスティーヌありがとう。じゃあどうしよう、ノコ太郎行くか。ノコ太郎の守備瓶コーラで全体攻撃。ほいよっ。あー、はい、やばいやばい。はい、はい、よし。あー、でも2だもんな。はい、あー、危ねー、あー危ねー。マリオの方に来たらもうこれ終わってたって。え、これマジ厳しい。え、ちょっと待って、これ時間よ止まれ使った方がいいな。攻撃じゃないもんねこれね。よし、急げ急げ。A ね、 A 行って B で X 行って B やって A、よし、全員止まった。あーぶねー、マジでさっき危なかったからな。よし、今のうちに今のうちに、いいよいいよ、ビンゴチャーンス。全然揃わねえな。よし、じゃあノコ太郎頼む。あともうマリオはヘトヘト。増えてくれたから25ももらった。ここうまくいけば100ポイントたまりそうだな。ウェナーグラッドゴブレイス。か、勝った。危なかったな。マジであの時グリーンチョロボン一体マリオの方に攻撃やったら終わってたって。18コインもっとくれよ。28コインぐらい。6位までいったか。はい、いやー、なかなか厳しいバトルだったな。あ、ゴンザレスよ。先ほどキロシコワからファンからの差し入れを持ってきたぞ。マジで。じゃあ食べよっかな。ちなみにこれ確か連れている仲間も HP とか回復するんだっけ。ノコ太郎6、クラウラさんは無傷、小高丸も無傷、クリスティーヌは17か。じゃあノコ太郎でいっか。うわぁ、美味しそうなケーキですね。これを食べれば元気も出ますよ。よし、食べよう。疲れた。では、いただきまーす。あまりの美味しさに疲れがすっかり吹き飛んだ。マリオ食べてないはずなのに回復してんだけど。ああ、よかったよかった。さーて、じゃあ、引き続き試合しますかね。やあ、ゴンザレス君、シャントークだね。YO の次の相手は、ランキング5位のレッドデビルズと戦ってもらおう。あとバトルについては、YO の仲間の技を2回以上使うように。YO の仲間にも見せ場があった方が環境盛り上がるだろうからね。さっき仲間しか攻撃してなかったんですけど、まだ見せ場欲しいんか。頑張ってバトルしてくれたまえ。まあ別に、仲間を攻撃させない
マリオだけ攻撃するとかそういう風にはしないからいいけどさ。ゴンザレス選手、試合の時間です。ついてきなさい。あ、試合の時間です。あ、2部リーグの時試合の時間だって言ってなかったっけ。言葉遣いが丁寧になってる。ちょっとバッチを整理しよう。ハッピーハード P はいらない。防御 P、 守るラッキーはいらないな。で、この辺で次々と連続つけとくか。他大丈夫かな。あ、クリスティーヌも HP 回復すんだ。いつの間に食べたんだろう。よし、じゃあ行くか。レッドデビルズって誰だったっけ。あー、こいつらか。さあ、今度バトルは地獄から来た処刑人グラッド・ゴザレスとチヌライス地獄の使いレッド・デビルズのバトルだ。マリオさんの足を引っ張らないようにしなきゃ。魔法師から甘く見えないや。レッツファロー。さてと、2回以上仲間の技を使えと。まずはクリスチーンの物知りだな。じゃあレッドデビルズのリーダーであるレッドカメック行ってみようか。通常の色のカメックはいないんだな。レッドカメックよ。赤い服を着た亀一族の魔法使いね。最大 HP は7で攻撃力は4、防御力はゼロよ。攻撃魔法以外に攻撃力や防御力アップする魔法を仕掛けてくるわ。それに自分一人になってしまうと分身の魔法を使ってくるわよ。分身されるとどれが本物か分からなくなるから厄介よ。それにしてもあの赤い服はちょっと趣味がいいとは言えないわね。それはマギオに対する冒涜でもあんのかな。よし、じゃあ連続でレッドカメック倒しちゃうか。はいはい、3、4、連続難しくなったな。うわ、防御上げよった。白って何やんの。アフティ攻撃3、結構痛い。さあグリーンは、うわ、ビリビリにし当たった。防御プラス3でビリビリきつっ。ちょっとホワイトカメック物知りやっとくか。はい、ホワイトカメックよ。白い服を着た亀一族の魔法使いね。サレンスピア7で攻撃力は4、防御力は0よ。攻撃魔法以外に自分や仲間を回復する魔法を仕掛けてくるわ。先にやっつけた方がいいかもね。そうそう、自分一人になってしまうと分身の魔法を使ってくるわよ。分身されるとどれが本物か分からなくなるから厄介よ。まあとりあえず頭数減らそう。レッドカメック、めんどくさいから防御上げんの。4か、結構おいしい。はい、さあいってやってくるね。さあ残る1人、グリーンカメック、物知りやるか。はい、グリーンカメックよ。緑色の服を着た亀一族の魔法使いね。サリースピア7で攻撃力は4、防御力はゼロよ。攻撃魔法以外に自分や仲間をビリビリや透明の状態にするような魔法を仕掛けてくるわ。それに自分一人になってしまうと分身の魔法を使ってくるわよ。分身されるとどういう本物か分からなくなるから厄介よ。どうしよう、回転ハンマー意味ないからな。連続、いや、ここはクルリンジャンプで行くか。はいはい、1残るか。くっそ、ビリビリと防御はいつになったら残る。はい、まだ魔法くんか。はい、さあよし、切れた切れたけど、これは残太郎にして全員ダメージを与えてから、ちょっと待って、守備ミンコーラで4か。いや、ここは、いや、ノコ太郎でいいかな。ん？あ、骨投げてきやがった。
そう、もたもたしてるからかっか。いや、ここはちょっと小高丸でいくか、せっかくだし。で、飲み込みで、ほい !4 ダメージ足りるのはでかいもんな。あ、ビンゴチャーンス、はい。さてと、もう少しレベルアップだな。いいね。Well, great goblins! あなた来やがれ！マリオ！ん？ああ、言った。こいつもそうだ、乱入してくんだっけ？あったな、そんなの。おっと、またしても乱入だ！ゴーザイスにはよっぽど敵が多いようだ！大丈夫か？巷の弱さのウーロンがやってみたら、こんなところでお前と出会ってしまうとは。いい機会だ、スターストーンというのを手に入れる前にお前をぶっ倒してくれるわ。ここまで来たらなんか部下のカメックの仇を討つ上司の鏡だな。クッパ戦の BGM いいね、なんかね。今日こそ我が輩の方が強いことを証明してくれるわ。あー、でもピンチなんだよな。ちょっと待って、クエストに物知りやっとくか。クッパ、カメックババは一緒じゃないのかい。クッパよ。でもなんでこいつがこんなとこにいんの。サイレンスピは30で攻撃力は3、防御力は1よ。さすがに手強そうね。噛みつき攻撃は毒を持っていくから注意して、 HP がじわじわと減ってしまうわ。あとヒップアタックを食らうとコマンドの動きが使えなくなるわよ。ちょっと厄介ね。とにかく今やっつけることに専念しましょう。そうしたいんだけど、ちょっと疲れてるんだよね。キノコ炒め食べるか。マリオに。さあ、何してくる？強そうな炎攻撃だけど、2か。まあ、とりあえず、クラウダさん行ってみる？クラウダさん、ムッチムッチプレス。ほい！さあ、こっちは？貫き殴りつけとくべきだったかな。連続いこうか。おっ、これは攻撃アップか。ありがたい。なんかいいところに来てくれるね。まじない。はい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 。まあまあまあいいところ。はあ、毒った。毒ってはないのかな。まだよかったよかった。むっムッチムッチプレスに行くか。じゃあよいしょ。クルリンジャンプ、はいはい。なかなかいいダメージ。お、うん、さすが長年のライバル。我が輩をここまで苦しめるとは。はい、技が使えなくなった。マジか。ちなみにこれって、あ、よかった、クラウドさんだけか。飲み込みやるぞ。はい。クッパも飲み込めんのか。小高まで強っ。1、2、3、ほい。よしよし。残り HP3 か。俺ちょっとやりたいことあるんだけどな、クラウダさんで。引っ込めてると経過しないんだ、ターン。とりあえず防御しとくか。マリオの方も防御。毒にはなんないのか。じゃあアピール。
まあアピール意味ないんだけどね。防御。よし。さあこれで技できるようになったかな。あ、かわいい。おお、金くれんの、ありがとう兵法。よし、技ができるようになったぞ。セクシーキスをお見舞いしてやろっか。濃厚なキス。ふんなキスで倒されるクッパ様。よっしゃー、レベルアップ。まあ BP でいいよね。セクシーキスで倒されるクッパ。マリは一人前スターになった。次からもっとたくさんの観客が入る大きな舞台でバトルができるぞ。そうだ、こうやって増えてくんだよな、レベル上がるにつれて。さすがゴーゴレス、突然乱入したのを軽く乗してしまった。強い、強すぎるぞ。ここもゴラーズゴーゴレスの活躍から目が離せないぞ。それでは皆さんごきげんよう。まさかクッパも来るとはな。ファイトマネー19コインです。さあ結構金も稼げたね。よーし、さあ結構戦ったな。まさかあんなやつがいきなり出てくるなんてね、びっくりしたわ。よーし、カメクババどうしたんだろう。